いどうも、ゆっくりまんじゅうです。突然ですが、マリオメーカー2で投稿したコースのコメント欄には、ペンツールでイラストを描くことができるんですが、例えば、とかまあいろいろ好き勝手に書いてコースのコメント欄に投下させることができます。最高のゲームです。ということで、今回もイラストを描いていただいたのですが、それは、じゃあ本日一発目のコースはこちら、コインドルやっていきます。サットンなコース、怪獣病一発マリオありがとうございます。あれ？コイン1枚取るの条件にあるやんけ。あまた隠しブロックにコイン、いや違うな、多分ゴールの一番下にあの行動すべてが裏目に出る男。それがデイジー。いや隠しブロックにコインはないと思うんだけど一応確認してみますね。このいかにも頭使いそうな見た目の一発マリオで隠しブロックにコインがあったら逆に褒めてやりたいところ。ふふっ、草生えますね。あ、これもしかしてさ、ゴールポール上に隠しブロックがあったりする？いやでも針があるからボール状にあっても隠し叩けないよね。じゃあ壁ずりすると隠されたコインをゲットできる。もうわかりません。あほん。泥水さん泥水さん。おわっとマリサじゃないか、急にどうしたの？いや私はマリサじゃなくて視聴者 A だよ。そんな村人 A みたいに言われましてもあなたどっからどう見てもマリサじゃないか。いや私は視聴者 A だよ、ほらお金をあげるから。視聴者 A さん一体どうしたんだい？来週の現場。いやね、さっき泥水さんが思った通り、実は、ここに隠しブロックがあるんですよ。でも右に針があるから、壁キックして取ろうとしても針に被弾しちゃうんですが、走ってしゃがんで落ちたらすぐ壁ずりをするようなムーブをやってみてください。それで隠しブロックを叩けますよ。嘘だ、どんどこどん。はっはっは、そんなことがあるわけないじゃないか。まあでも、一応試してやらんでもないというか。天才って言うんですね。どうやって知ったの、こんなギミック。お次はこちら、くっそーと思うコースやります。サットンなコース。今日は正気が濃いステージ多くないっすか？クリちゃんって一体一体は可愛いけどこんだけ集まると怖いよね。怖さと可愛さって共存できるんだね、知らなかった。でこのクリちゃんを全部倒さないとクリア条件を達成できないというわけなんですが、パウを投げても一番下のクリちゃんしか倒せないのは知ってるんだよなぁ。だから、念のための安定の足場としてパウをそこに置いておいて、あとは普通に踏んでクリちゃんを全員倒します。で以前の泥水ならここでクリちゃんを踏みミスして被弾して、これが泥水まんじゅうねえ。でごまかして逃げるところですが、今回は見てください、この安定感。顔でけえよ。クソミスを期待してた方、ざまあごらん、遊ばせ案件なんですわこれ。っていうことで一番下のクリちゃんを残してパウに避難しますね。じゃあ最後は走るように踏めばかっこよくゴールできると思うんでいきます。なんでいつもこうなるの。ちょ待って、一応念のためにパウ投げて確認してみます。うん、知ってた。うんこの、ごめん、もっかいさっきの一番下のクリちゃんを走るように踏むムーブもっかい試してみてもいいっすか？右ダッシュを失敗ね。あ、今日のまんじゅうのマリメはポンコツ感があっていいですねと思っていたのか。実は私気がついちゃいました。パウを持って右に飛んでクリちゃんを踏んでいって、最後の一列のクリちゃんにパウを投げればいいのよ。出ましたね、今日のクソミスがね。左端のクリちゃんの壁が高いんで、少し削って階段を作ればいいのよ。でパウ持ったまま右に飛び出すってわけね。あとは一番下のクリちゃんまで行っちゃうと隠しブロックに阻まれて針に落ちちゃうんで、下から2列目までのクリちゃんを踏んで一旦ゴールの台に立ちます。あーい、オッケー。でこのままパウを投げると、気持ちいいゲヒね。なんだその顔、なんだその顔。お次はこちら、たったこれだけシャープ4やります。たったこれだけとか言って実はめっちゃ奥深いんでしょ、知ってるんですよ、そういう引っ掛け。つまりこのちくわを降り切ったら土管があって、そこに入ると長い冒険が始まる。土管なんかねえよー。うるせえよー。黙れよ、土管なんかねえよ。たったこれだけってそういうことね、ジャンプするだけってことね。まあでも、こういう瞬発タイミングゲーは得意なんで。
フィジカルで何でも解決できちゃう。ブラジルの方は聞こえますか？今からそっち行きますね。ゴリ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 お次はこちら、メカ登りあります。このコースは視聴者さんが絶賛してたんですが、視聴者絶賛コースは決まって神子だから期待しちゃい、道がないんですが、帰ります。いやいやいや、終わってるだろ、いろいろとさっきの、逃げられないのよ、この深淵からは。ってことでメカクッパを踏んで上に上がるコースですよね、わかり。うん、お釣り方がひどすぎるね。いやー、このコースやばい、匂いがプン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 しますね。このギミックに仮面はあかんすよ。あれ、仮面さんガバガバエイムですか、と思っていたな。これ食らったら終わりです。終わりですね、そうですね。いやでもこういう一つのテーマを突き詰めて極めたようなコースが一番面白いんだよな。え？これはひどい。こんなことが許されていいの？仮面がいるだけでも鬼畜なのにさらに致命的な欠陥がある。ちょ。そんな急な切り返しあんの？ちょ待って、仮面くん泣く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 。いや、マリオはまだ死んでません。あと半年間は生きて。はい、このコースにのしかかりまーす。一つ分かったことがあるんですが、仮面が来たら大ジャンプしてよければいいんじゃね？あはーん。ちょ、ケツをえぐるのやめてもらっていいすか？じゃあさ、メカクッパを左側に蹴っ飛ばすのはどうでしょうか？こうすればさ、なんやかんやで仮面の周期をずらせるんじゃない？関係ねえわ。まずは最初の仮面との接点を確実に避ける方法をマスターしないと何も。おほ。今避けられましたね。あでもここで当たったら何もかもおしまいで、何もかもおしまいだー。まあ、でも最初の接点は仮面を上に誘導して下から抜けるが正解っぽいっすね。少しずつ分かってきたような気がしますぞ。メカクッパ暴れんな。暴れると踏めないだろう。いやでも逆にこうやって機敏に切り返すことで仮面を幻惑させるっていう状態異常戦法はいかがかん。この仮面幻惑耐性やっぱあるだろう。そっちとか封印とか混乱とかヤバい状態異常はしっかり耐性を持ってるけど、幻惑とかいう別に食らっても大して痛くない状態異常は後回しにしがちあると思います。何の話だよ。ほほほほ、今の仮面余計うまくない。あーまた逆反切っちゃった。これまだワンチャンありますかね。こっからまんじゅうは起死回生なリカバリーを見せ、それは許せないと思います。これまでも最初の仮面の避けパターンは掴んだ気がするんですよね。ほれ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 、ここは大きくジャンプね。こういうことなんすわ。要はマリオの進む向きと仮面の向きが対抗してクロスするようなムーブなら安定して避けられるようになるのよ。あれ？仮面奥まで行っちゃったと思った瞬間をなくなり、ちょっとずつ進歩する男、それが泥酔。これ今思ったんだけどさ、仮面の動きはランダム性があると思うじゃないですか。でもなんかメカクッパを切り返す位置を固定化すれば仮面を上から避けるか下から避けるかも固定化できるっぽいっすわ。こんな感じで出た瞬間ミスるのマジでやめてくれませんかね。今度こそしっかりリカバリーするわよ。まあ、でもリカバリーからの再開だから仮面の周期ががっつり変わっちゃってるんだよな。うますぎだろ。この今の僕の反射神経をマクロ化したい。そうすればメカクッパを踏むことだけに集中すればよくなるからね。いやでもそれってズルですよね。ズルっていうかもはや卑怯ですよね。まあマクロだけに真っ黒ってか。はい、LGでーす。マクロだけに真っ黒とか言ってる場合じゃねえんだよ。さっき上の方でちくわブロックが見えましたよね。多分あそこが最頂点なんだわさ。もっかいチャンスーくださいな。何が悲しくてこんな仮面ごときにやられなきゃならんのだ。仮面に対するヘイトがすごい。いいんだよ、どうせ奴は奴で。マリオのことを陽キャ気取りのキョロジューとか言ってるから、お互い様だからいいんだよ。やさぐれてますね。とか言ってる間に左端のコインが最頂点のところまで登ってきたぞよ。ちくわ見えじゃー。これ当たったらひどくないはい、仮面さん残念でしたー。いやでもまだわからん第2ラウンドがある。あ、ゴールだ。さあ、やばすぎだろこのコース。わら、確実にまんじゅうのマリメ史上トップ5に入るコースだったかも。対戦ありがとうございましたー。お次はこちら、天井を作れやります。さあさっきは深淵の底で地獄を味わったんで今度は太陽の下で癒されたいすな。ここも地獄でございました。何？今日のコースはまんじゅうへの当たりが強くないっすか？天井を作るってそういうことね。つまり、オンブロックを叩く前に、隠しブロックを叩いて天井を作ってブラパを回避するってこと。そろそろ泣いていいですか？ちょ待って、一旦右端まで行って確認してもいいんや。くい？あ。
隠しブロックを2個同時に叩くとスパイクボールが相殺されるのか。あ、いや考えてみれば普通にそうだね。スパイクボール同士をぶつけて相殺させてるんだからね。つまり、2個同時に隠しブロックを叩くように出ていった瞬間ミスったんですが、まあ落ち着いていきましょう。ブラパが落ちきるまでに若干のタイムラグがあるので、こんくらいの隙間ならまだぜ。いいぞこれ。じゃしばらく同じ映像が続くので3倍速でお届けしますね。最近のコア生配信ですら倍速で見てるらしいので、効率的にコンテンツを楽しめるよう前衛化されてますな。はい、では最後の隠しブロックも2個同時に叩いて終了で。なんでそういう意地悪するの。最後のブロックにはスパイクボールを入れないでわざと相殺させずに落ちてくるようにするの。やるわね。まあ、でもここまで来たらもうクリア確定ですな。がはは。最後にしっかりとしゃがみジャンプくるんでゴール決め。これ思い注いちゃったんだけどさ、最後のブロックは叩かなければ安定するんじゃない。これでさっきは一番右から三番目の隠しブロックがスパイクボールに壊されちゃったけど、壊されないことでこんだけ余裕ができるんですわ。勝ったな、がはは。でもこれミスったらマジでまんじゅう餅に落ちるぞ。ここって時はしっかり決める男、それが真のデイスイ。対戦ありがとうございました。お次はこちら、久々にスピランコースをやっていきます。はい、じゃあ対戦よろしくお願いします。まずは開幕シンプルなジャンプね。スピンしてそのまま進むでいいっぽいね。あれ、もっかいスピンか。あ、ここでスピンじゃね。ほほほほほほ、気持ちいいね。スピランってこういう気持ちよくいけるように設計されてんのがいいよね。斧叩いてスピンね。ガリガリはあかんすよ。あ、普通にいけた。でスピンで折り返してもっかいスピンね。気持ちいい。あれ、スピランってこんなに楽しかったっけ。やばい、スピランの楽しさにいろいろと目覚めと思ってたのか。いや待って、確かに被弾しちゃったけどまだワンチャンありますかね。って悩んでる間に時間かんねげや。はい、ありがとうございます。さっ、というわけで最後ちくわあるやんけ。あ、これ時間足りなくね。間に合っていく。これ以上ちくわはないよね。おなしゃす、おなしゃす、おなしゃす、おなしゃす。気持ちいいね。じゃあこの動画がいいと思ったら高評価とチャンネル登録よろしくおなしゃーす。